こんにちは、国際です。今回は UWSC の紹介その2といたしまして、デスクトップ上から簡単に記録した動きを起動できる方法を紹介したいと思います。では早速やっていきます。それではデスクトップ上から動かす準備といたしまして、マウスの動きを記録したいと思います。それではツールをダブルクリックして、設定から低レベル記録で余分な時間、マウス移動は記録しないのチェックを外していただいて OK で記録ボタンを押していただきます。それでマウスを動かしていただいてストップで保存で名前を付けていただいて保存していただきます。それでマウスの動きというファイルを開いていただいて再生するとこのように先ほど記録したマウスの動きが再生されます。それではこのツールを一度閉じていただいてツールのショートカットを右クリックしていただきます。で一番下のプロパティからファイルの場所を開く。でこのユーザーズというフォルダがあるのでこれをディスクトップ上にショートカットを作っていただきます。場所はここにできましょう。で、このユーザーズというフォルダの中に動きを記録したファイルを入れていきたいと思います。そして先ほど作ったマウスの動きというファイルをショートカットの中に入れます。で、一応これで準備は OK です。それでは先ほどの動かしたいファイルをユーザーズのショートカットに移動させます。今はマウスの動きしかないので、これを移動させます。移動させました。それで、そのファイルのショートカットをデスクトップ上に作成します。次に、UWSC のショートカットをコピーして、もう一つデスクトップ上に作成します。こんな感じですね。作成します。これはコントロールプラスドラッグで作成できます。それで、名前を付けます。マウスの動きとします。私は右クリックからプロパティでアイコンを変更してます。アイコンもわかりやすいように変更しておきましょう。それではメモ帳のマウスの動きのショートカットから右クリック、プロパティで青く反転しているリンク先のフルパスをコピーしていただきます。コピーしました。閉じていただいて、次に UWSC の先ほど作成した UWSC のマウスの動きのショートカットを右クリック、プロパティで開いていただいて、リンク先のフルパスの後ろに半角スペースを入れていただきます。そして先ほどコピーしたメモ帳のマウスの動きのフルパスを貼り付けていただきます。ここに半角スペースの入れ忘れがないようお願いいたします。そしてこのプロパティは開いたままでユーザーズのショートカットを右クリック、プロパティで開いていただいて青く反転しているリンク先のフルパスをコピーしていただきます。コピーしました。これを閉じていただきまして、こちらの方を開いている作業フォルダというところに貼り付けていただきます。貼り付けました。それで適用
OK していただければ完了です。では、早速ダブルクリックしてみましょう。と、このようにデスクトップ上から記録した動きを起動させることができます。これを一つ作っていただければ、ここからさっと説明させていただきますが、もう一つマウスの動きを記録します。わかりやすいように横の動きにしました。で、今度はユーザーズの直下にマウスの動き2という名前で保存します。これは閉じていただいて、それでこのマウスの動きのプロパティを開いていただいて、リンク先のフルパスをマウスの動き2という名前で適用 OK していただければ、これをダブルクリックすると、このようにマウスの動き2の動きを起動させることができます。あとはコピーして、プロパティを変えていただければ、名前も変えておきましょう。名前も変えて、プロパティ。で、マウスの動き。先ほど最初に動かした動きですね。このように2つ作成できれば、このようにマウスの動きを2つ起動させることができます。このようにデスクトップ上から簡単に記録した動きを起動できる方法を紹介させていただきました。これを作成できれば、ピン止めしてクイックスタートさせることも可能です。ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。